スマトラ島温泉探訪、スマトラの温泉巡り参加証明です。こちらは、ブティティンギという、スマトラの、中西部ですねの都市から車で1時間半2時間ぐらい来たところにあって、ブティティンギからトバコへ向かう道路沿いに突如としてこんな温泉が湧き出てます。ただ残念なことに、いやもうこんなところにこんなブクブクこれね出てるのは本当にすごいんだけども、残念ながらこの温泉はあちちちめちゃくちゃ残念ながらほぼ100度、いやもったいない、もうちょい温度が低ければ最高の飲みなんだけどな、これはさすがに暑すぎて入れませんですね。はい、あそこからブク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 出てるわ、ここすごいわ。でもここに落ちたら死ぬわこれは。いやスマトラ島の温泉の資源の凄さを物語る感じで、すぐそこが幹線道路、トバコへ向かう幹線道路のもうすぐ脇のところ、ここからも温泉が流れてできてるけど、これももう激アツですね。でもここ湯気がすごいからちょっとした蒸し風呂状態になるんですね。シーブサウナで、ここはそういった一帯の公園だけども、どっかで適温になって温泉が入れないかなとも思うんだけど、こんだけ暑かったらなかなか厳しいよね。はい、ということでまだこのまま北上するとこの後温泉郷がさらにたくさん出てくるんで、そこではバッチリ温泉に入れると思います。はい、ではでは、スマトラ島の温泉で先ほどのバッカ熱い100度の自然に湧き出てる温泉のすぐ近く、あの通り反対側がそうだったんですけど、その反対側にアイルパナスって書いてあったんで来たら、なんとありがたいことにここで温泉に入れるということですね。ちょっと早速チェックドゥルちょっとグーで、さてと、おお、一応ここに温泉があるじゃないですか。温度なんだこの温度は。いい感じだ。これは39度ぐらいか。いやー素晴らしい。よしよしよし。やりました。ここで温泉入ります。ではここで温泉いただきます。